かし和田監督が出てきました。今の後抗議を行っています。三遊間深い当たり、坂本当然二塁には投げられません。ランナーはスタートを切っていました。一塁への三遊間深いところからの遠投になりました。ショートストップの見せどころ、坂本が遠投して判定がアウト。しかし和田監督がダグアウトを出ました。赤星さん、はい、判定はもちろん覆りませんが、こうした監督の姿勢が一つムードを変えというような、ね、時もありますもんね。ありますね。まあ、だからやっぱり、ね、今のは本当に際どいタイミングだと思いますし、まあ、何より坂本選手の、ね、プレーですよね。ここで本当だったらジャンピングスローを一瞬仕掛けてるんですよね、はい、際どいですね。際どいですね。でジャンピングスロー仕掛けて、仕掛けたところを、はい、やっぱりしっかり踏ん張って投げた方が間に合うっていう特殊な判断ですよね。だからその辺の冷静な判断がアウトにできた一つの要因ですし、あと今新井亮太選手のベースランニングの失敗なんですよね。あ、はい、最後合わせに飛びましたよね、ベースの方に、はい、あれをもう一歩駆け抜けてたらセーフなんですよ。はあ、そうなんですか。あれを合わせに飛んでしまった分、これ見てくださいね、ここですね、最後でここで飛んでるんですよ。あれがもう一歩ステップを踏んでれば、多分ベースに早くつけてると思うんですよ。ああ、そうなんですか。だからこの辺も、ね、難しいところなんですけど、セーフを見せるテクニックというか、はい、早くもうベースに踏んだように見せるんですよ。だから今のだと空中に浮いてる時間が長いので、アウトに見えてしまう走塁になってしまうんですよね。おそらく新井亮太からすれば気持ちの中